ソフトクリーム、濃厚です。バーベキューガーデンってここなんだ。魚座。何の関係があるんだろうね。魚座の人よ。お牛座だ。双子座探そう。あれバーベキューガーデン終わっちゃった。ない。鐘があります。幸福を呼ぶ鐘、四季の風。これ風鈴じゃないよね。はい、幸せか。うるせえ。よし、幸せになりますように。何があるんだろう。結構登ってきたのになんもなくない？うわ、結構やばそうな蛇がいたよ。帰ろう。マジか、めんどくせえ。なんだよ。鳥を見つけました。あれ、鳥じゃないかこれ。何ですか？瀬戸のポエムから。投入口ってある。何するんだ？帰ってまいりました。すごいな、みんな数ドームやったりなんだったり、すごい前室付きだったり、なんかまだまだだね俺は。あと蚊取り線香臭いね、前回ので。休憩。叫んでますね。あれ、大人も叫んでるね。走ってきた。みんな楽しそうです。ということで、そういえばテントの向き変えたので、これを見ながらの方がいいかなって。雲が多いね。暗くなりましたね。寒くなりまして、完全防備です。レンタル救世主にいます。今日はインスタントグリルバーベキューだよ。これがちょっと足。どうやってやるのこれ。
んだ多分。強弱をっていう近いかなテントは。よいしょ。あ、無理。もうか。取れてる？いくよ。よいしょ。マジか。来ました。5時40分。早いかな。多分1時間くらいしか持たないんだよ。これ炭少ないね。こんなもんかい。下ごしらえ多分こう切れ込みを入れてこうやって洗うのかな。わかんねえや。めんどくせえ。はい。でですね。あ、ティッシュ。開いてないし。はい。ほんで塩。でしょ。あ、こうやって両面。両面かなこれは。わからないな。うえうえ。一応両面やっとくか。雑に。はい。これでよかったんじゃない。こうすることで水分が抜けて味が濃縮するそうですよ。まだだよね。これ燃え尽きたらだよ。はい。ということで45分ぐらいに塩をかけたのでちょっと10分ぐらいですかね。ドリップドリップ。やばい。臭い。あー、ゴミ袋忘れた。ゴミ袋車の中か。ぐっちゃぐちゃ。半額の焼肉セット1800円が半額、1000円ぐらいですね。いただきます。すごいね。いい子たち。どれがどれ？多分豚バラ、腹、鶏ガラ、バラカルビ一緒かよ。
光こっちに欲しいな。位置が高い。ああ、使い方がそんなんや。ああ、最悪。これはやばい。だ。よいしょ。こっちが正解。こっちをこれで照らそう。でもこれはああ、ダメだってもう。アホかよ。いい匂いがする。ぐっちゃぐちゃ。ああ、もうやばい。もう幸先悪いよ。なんですね。焼けて焦げてるよ。焦げるって。映らんね。こんな感じ。いただきます。うまっ。うまっ。いや大丈夫かこれ。半分火ついてねえけど。いや無理だよ。どうすんのこれ。雨痛い。無理です。やめよう。不安やわ。うまい。コントロールうまい。ひろこさん。うまい。火がね、風向きのおかげか、ちょっとついてきた。てか熱くなってきた。あったかい。全然もう映んねや。下がり。めっちゃ分厚いよ。鶏のハラミ。鶏ももみたいな感じね。みんな大好きポテトサラダ。煙が目にしみる。もう全部暗いね。ほろ酔い梅酒ソーダ。乾杯焼き。
日か。これ大丈夫？マジで。国産牛ロースステーキ大物があるんですよ。半額。焼かずして終われないよ。いや違うよ、サンマだよ。サンマまだ食べてないの。サンマメインだもんね。あ、これずっと俺騙してんのか。ハンガーステーキ牛サガリ。サガリ。本当近い。あ、うん。ハラミだ。ハラミにすごく近い。お腹いっぱいになるね。食べきれるか。サンマの焼き加減が分かりません。てかニビアやっぱ多いよね。ニビ入りしか売ってなかった。やばい。映ってるかな。すげえうまそう。全然入ってきたない。サンマです。あ、うまい。うまいけど塩気がゼロ。醤油。俺これ食べれんのかな。あとこんだけの肉とこいつがあるんだな。なんだこの肉。半端ねえな。火通る気がしない。こいつに入ってくれんかの。これいけるんだな。これに入れて帰ろう。おはようございます。寒くて車で寝ましたが、片付けですね。さあ、みんな元気ね。よいしょ。じゃあ片付けして帰ろうかなと思いますよ。現在8時半。7時ぐらいに起きたけど布団から出れんくて
ですね。あ、もう終わりました。テントめんどくさい。してます。足湯来ましたよ。タオルをお借りしました。アイス買ってきました。海が見えます。